ば、はい、皆様こんばんは。もうガジェットが大好きでね、大好きでしょうがないんですよね、ガジェットは。あ、そうそう、家を整理したんですよ、部屋をね。めちゃめちゃ部屋が汚い。あ、これは友人が書いてくれました。インドネシアの書いてくれた、作ってくれた、自分の写真をもとに。超怪しいっす。こいつで今日は撮ってます。これね、リコ、これ今度はこうやってかけられるんで、ここに。今までも今回の富士これで行こうと思ってます。というのも、まあソニーの、アクションカメラ今修理中なんです、だからちょっとこれで行こうと思ってます。これは普通にこのままケースもなしで10メートル、水深10メートルまで行けるし、対衝撃もあるんで いけるかなと。今回富士はこれで。そんなことよりでもないけどね、この子たち見てください。うちのミクちゃんです。超かっこいいんですよ、このディテールが。めっちゃかっこいいっすよね。そう、最近本当に、まあ、これはフィギュアですけどね、義足系もすごくかっこいいのが出てきてるみたいで、ね、もし何かこうね、何かで足とか手とか失っちゃった時はこのぐらいかっこいいやつをつけたいもんですね。もうどっちかというともろ義足っていうのがこう主張するぐらいな。ここまでだったらかっこいいですよね、多分ね。まあ、もちろんね、ボタル満足が一番なんですけどね。だからこうそんなことを願っていくわけじゃないんですけど、でも万が一なんかの時はこんな感じで、もう体もろ、もう広角機動隊っぽくいったらかっこいいっすよね。これかっこいいなぁ。と言ったうち今中野店に置いてあるんで3体揃えたいな。持って帰ってこい。自分はソニーじゃなくてリコーです。この方がいいかもしれない。これは水でも大丈夫だし、ボディも。今日はあと重みを1キロ足したので2キロになってます。